写真拡大。右肘の違和感で別メニュー調整中の阪神小野泰樹投手24がキャンプ休日の22日沖縄読谷村内の宿舎に隣接する室内練習場でネットに向かって投げる練習を行い、投球フォームの確認などを行った。17日の日本ハムとの練習試合宜野座に2番手で登板したが1回03で降板し、その後は体幹やランニング中心の別メニュー調整が続いていた。前日21日にネットに向かって投げるメニューを行い、ボールを使う練習を4日ぶりに再開していた。